思ったように線が引けない。絵を描き始めたばかりの頃に多くの人が悩むのが、手が思ったように動かないという問題です。今回はその壁を突破するための1日5分でできる線のトレーニングを紹介します。この練習を1週間ほど続けると、腕が線を描くことになれ、絵が描けるようになってきた実感が持てるようになるでしょう。線がきれいに描けるようになるだけで、絵を描くことは格段に楽しくなります。人の顔や体を描くことも、まずは線を引くところから始まります。ぜひ紙と鉛筆を用意して一緒に始めてみてください。最初は直線を引く練習から始めましょう。ただ線を引くだけなんてつまらないなと感じるかもしれません。しかし初めて絵を描き始めるのであれば、これが意外と大切です。思うような絵が描けないという場合、腕が絵を描く動きに慣れていないことが一因です。脳からの命令通りに腕がペンを動かせていない状態なのです。まずは絵を描く動きに腕を慣らしていきましょう。線をまっすぐ引く練習は絵を描く腕の動きを身につけるのに効果的です。定規は使いません。フリーハンドで横向きの直線を描いていきます。さっと素早く描くのではなく、ゆっくりと線を引きましょう。短い線ではなく、15センチから20センチくらいの長さの線を描いてみましょう。この時、手首だけでなく、肩から動かして腕全体を使って線を描いていきます。どうでしょうか。今まで手首だけで描いていませんでしたか。今日からはぜひ肩から動かして描くことを意識してみてください。肩を動かす描き方は、最初に肩を体の内側に寄せて外に開きながら描くイメージです。肩から腕を動かせば長い直線も描きやすくなります。そしてそれだけで描く線が変わります。まずはゆっくりとしたスピードでまっすぐな線を5本引いてみましょう。線は多少歪んでも構いません。歪んでも良いので15センチほどの長さの線を最後まで描き切りましょう。長い線が描きにくければ5センチくらいの短い線から始めてみましょう。短い線から始めて徐々に長くしていきます。それでも描けなければ定規を使いましょう。定規を使って15センチくらいの線を引いてみましょう。定規を使う場合も肩から腕を動かすことを意識しましょう。単なる直線でも最初は描きにくいと思いますが、大丈夫です。この練習では初めから綺麗な線が描ける必要はありません。手首だけで絵を描く癖を捨てて、肩から腕を大きく動かして絵を描く感覚をつかむことが目的です。肩から動かして描くことができるようになれば、自然と綺麗な線が引けるようになってきます。横の線が描けたら、今度は縦向きの線を5本描いてみましょう。縦線も同じように肩から腕を動かすイメージで描いていきます。縦向きの線が描けるようになったら、斜めの線を描きます。いろいろな方向の線を描くことに腕を慣れさせていきます。斜めの線は縦や横より描きにくいと思います。ある程度、横や縦の線を描き慣れてから挑戦しても構いません。この練習は目で見たものや頭の中のイメージを腕を通してアウトプットする初歩のトレーニングです。たくさん線を描いて、絵を描くための基本的な動きに腕を慣れさせていきましょう。まずは線を引けるようになることが、人体や顔を思い通りに描ける将来につながっていきます。直線を描くことに少し慣れたら、曲線を描いてみましょう。絵を描くときは直線よりも曲線を使うことの方が多いです。顔の輪郭、髪の毛、服のシワ、全部曲線です。ここでは手首の回転を使って曲線を描く方法を身につけましょう。描きやすい曲線は利き手がどちらかで変わります。右利きなら右上から左下、左利きならその逆。この方向が描きやすいです。これは手首の関節が回転する動きを利用して描くためです。描きやすい方向の曲線をいろいろな速度で描いてみましょう。素早く何本か描いた後に、ゆっくりした速度でも何本か描いてみましょう。スピードを変えることで線をコントロールする力が鍛えられます。手首の回転と逆向きの曲線はかなり描きにくいと思います。逆方向の曲線を描く場合、紙を回転させて描きやすい方向に合わせましょう。キャンバスや紙を回転させて描くことは、絵をうまく描くコツの一つです。自分の描きやすい紙の位置を知っておきましょう。この練習で手首を回転させて曲線を描く癖と、紙を回して描く癖をつけましょう。曲線を描くトレーニングは、絵を描く前の手首をほぐす準備運動としてもおすすめです。線ばかり描いているのもちょっと退屈です。気分転換にキャラクターのトレースをしてみましょう。ここでは線を整えつつ絵を描く感覚を養う練習をしてみます。自分の描きたいと思うキャラクターの画像を用意してみてください。注意すべきは、どんな画像にも著作権が存在することです。
イラストや漫画からトレース元の画像を持ってくる場合は十分留意して、利用はあくまで個人的な練習の範囲に留めるようにしてください。利用規約がある場合はよく読んで、許可された範囲で使用しましょう。今回は坂本アヒルさんのずんだもんのイラストを使わせていただきます。デジタルでトレースする場合は、元画像の不透明度を 60% から 70% くらいに下げます。そして上に一つ新しいレイヤーを作ってからトレースしましょう。紙と鉛筆でトレースする場合はトレース台があると便利です。しかしトレース台がある一般家庭はあまりないと思います。そういった場合はトレーシングペーパーや紙が薄めのクロッキー帳を使いましょう。薄い紙なら下の絵が十分に透けて見えます。元絵とトレース用の紙はクリップやヘアピンで固定すると書きやすくなります。コピー用紙を使う場合は元絵の下に1枚白い紙を敷いてみましょう。こうすると若干元の絵が見やすくなると思います。トレースをするときには直線や曲線の練習で学んだスキルを活用しましょう。肩からしっかりと腕を動かしてトレースしていきます。描きにくい向きの曲線があれば絵の方を回しましょう。きれいにずれなくトレースをするより元絵をガイドに自分で絵を描いている意識を持つと良いでしょう。その方が単に線をなぞるトレースよりも楽しく描けます。トレースで少し気分転換をしたら線の練習に戻りましょう。今度は自分が思ったところに線を描けるようにペンをコントロールする練習です。これは新人のアニメーターもやっている線のトレーニング方法です。縦方向の線を2本描いて、そのちょうど真ん中あたりに線を描きます。あとは次々に真ん中の位置に線を引いていきます。最初は難しいと思いますが、慣れてくると線と線の間をほぼに等分する線が描けるようになります。やがてとても狭い隙間にも線が引けるようになってくるでしょう。ここまでできるようになれば描きたい意識とペン先の動きに大きな差はなくなってきていると思います。この精度で線が引けるようになるとキャラの顔の輪郭もぶれません。線を安定して描くことができるようになったら円を描いてみましょう。円は人体や顔のラフを描くときに使用する基本形の一つです。線を描くことよりも難しいと思いますが、円が描けるようになると描ける絵の幅が格段に広がります。円が描けるようになれば人や物を描く最初の準備が整ったと言えるでしょう。直径 5cm くらいの円をいくつか描いてみましょう。円も肩から腕を動かすことを意識して描いていきます。手元に円のお手本を用意してみながら描くのも効果的です。最初からきれいな円を描く必要はありません。大きく描くのが難しければ小さな円からで大丈夫です。小さな円から少しずつ円の直径を大きくしていきましょう。きれいに描けなくても焦る必要はありません。自分のペースで少しずつ描けるようになっていけば OK です。この時円が歪んでいるなと気づけたら、あなたの形を見る目は確実に育っています。歪んだ円は上から円をぐるぐると重ねて描いて、自分が納得できるまで形を整えましょう。この円を重ねて形を整える描き方は絵のラフを描くときにとても使えます。この円を描く過程で形を見る力も養われていきます。円が描けるようになってきたらすでに絵を描ける腕になってきています。まずは最初の到達点として重ね書きで円を描けるようになることを目指してみましょう。円の次のステップは立体を描くことになります。詳しくはこちらの動画で解説していますので、よければ見てください。絵を描くことはスポーツに似ています。スター選手の華麗なプレーに憧れますが、初心者がいきなり同じことをやるのは不可能です。絵を描くことも同じで、プロのイラストレーターなどと同じレベルで初心者は描けません。素晴らしいプレーや魅力的なイラストも選手やイラストレーターの長い時間の努力の成果です。私たちはなぜかそこを忘れてできないことに絶望しがちです。まずは基礎を固めて徐々にレベルを上げていくことが大切です。これが遠回りせずに何かのスキルを身につける一番良い方法です。線や円の練習は単調ですが、絵を描く基礎力を確実に作ってくれます。そして描く力を上達させる一番のポイントは描くことを習慣化させることです。1日5分でいいので今回のトレーニングを続けてみてください。1週間ほど続ければあなたの線はきっと変わってきています。ぜひ練習を始めてみる前の線と比べてみてください。絵を描くことはとても楽しいことです。今回紹介したような線や円の練習の積み重ねがより複雑な人物や背景を描く第一歩となるのです。まずは簡単にやめないと決めて1週間続けてみてください。それでは今回の動画は以上です。
当チャンネルでは初心者の方向けのちょっとした知識やコツで絵を描く力を伸ばす情報を発信しています。更新は週1回を目指しつつ不定期です。ぜひチャンネル登録してお待ちください。ご視聴ありがとうございました。